こんにちは。ここは京成碓井駅と京成桜駅の間にある土地です。土地って何なんだよと思われるかもしれませんが、本当に土地なんですよ、ここ。というのもですね、ここ見てください。線路の脇にですね、こんなに広いような、土地があるんですね。今日はここの土地について紹介したいと思います。でですね、この広い土地の前に見えているこの桜のシンボルといってふさわしい桜ふるさと園、ふるさと園だっけ、そんな名前のところだったと思うんですけど、オランダ風車が見えてますね。その近くにある土地がここ、江原っていう名前の土地なんですかね。ここはここにですね、京成電鉄の駅ができる予定だった、そんな話がありますので、その話をご紹介します。で、ここの広い土地はなんと駅建設予定地だったということなんですね。京成碓井、京成桜間は距離にして約 5.3 キロあります。この 5.3 キロというところに京成電鉄にとっての違和感がありますね。この京成電鉄は駅と駅の間がだいたい2キロ前後となっております。どの駅間も2キロから3キロでとどめているんですが、この碓井桜間だけは5キロ以上あるんですよね。というのも、ここに駅を建設する予定があったからということなんですね。その駅の名前は江原台です。江原台はですね、この辺り住宅地として建設する予定があり、そこの需要が拡大したら駅を作るという予定だったんですが、見ての通りこの駅の反対側、駅じゃないですね、この土地の反対側、見なさい、一面田んぼです。もうね、奥まで行かないと住宅街はないということなんですね。今僕が立っているこの辺りには、このように住宅地が並んでるんですが、それでもまあそこまで多くはないですよね。というような感じで、ここにニュータウンを建設する予定があったんですが、人口が伸び悩みまして、駅を作ってもメリットがないということで、ここには駅は作られなかったということなんですね。さらに言えば、この辺り土地がですね、ちょっと狭いんですよね。駅を作るにしては、このように、これは駅のロータリーですよ。ここに駅舎を建てる予定だったんですが、反対側もね、道になってるんですけど、ホームを作るにはちょっと狭すぎる、6両編成しか止まれないような土地になってるんですよね。ちょうど電車が来ました。まあ、いずれにしてもお隣の駅は桜駅なので、普通列車6両編成しか止まれなくてもいいのかなと思うんですが、まあせっかく作るのは8両編成止まれた方がいいわけですよ。どこの京成の駅も6両編成以上が止まれるようになっていますのでね。そんな駅を作っても正直意味ないと思いますので。あとですね、京成電鉄はこの一面の広い土地、田んぼですね、ここが住宅地になったら江原台作ってもいいんじゃないかなっていう考えはあるみたいなんですが、まあ正直ね、ここに駅はできないでしょうね。一応臨時駅としての需要はあるかなと思います。というのも、目の前には桜ふるさと園があり、さらには、印旛沼でしたっけ、手賀沼印旛沼の花火大会、ここから見えるんですよね。というような需要もありますので、ここに駅を設置してもいいのかなという感じはあるんですが、まあ、臨時駅だと採算が取れないということで、ここに駅を作る予定はないということに現在のところなっております。それにしても不思議な土地ですよね。ここだけポツンと空いている、もうこの広場もなくして住宅街作っちゃった方がいいかもしれないですよね。また電車が来ました。この辺に住んでいる方々、桜駅かもしくは碓井駅まで歩いてですかね、多分もうこの辺は車社会になってるんでしょうね。駅まではちょっと遠いですから、どちらも歩いて2キロ以上ありますからね、ちょっと不便ですよね。ということで、京成電鉄江原台駅は未完成のまま未成駅ということで、
その話は終わってしまっております。ここに駅ができるのは当面先か一生ありえない話でしょうね。せっかくなので向こうのこの辺の唯一の観光スポット、あそこのオランダ風車に近くまで行ってみましょうかね。目の前まで来ました。オランダ風車リーフデっていうんですね。これは中にも入ったことありますがね、中にはオランダ風車の展示が入ってました。でもこの時間帯になると、この桟橋っていうんですかね、この橋が上に上がってしまって入ることはできなくなっています。この池はね、鯉がたくさん泳いでますね。見えるかな、こんな感じ。もう鯉だらけでですね。ちなみにニュースにもなりましたが、この一面の茶色の畑、本来はここにチューリップがたくさん咲くんですよね。横浜スタジアムの前みたいにチューリップがね、こうピャーッと咲いていて、すごい綺麗な風景なんですが、今年はコロナウイルスの影響で観光客を来させないためにチューリップを全部伐採してしまったみたいですね。悲しい出来事ですね。来年こそはここでたくさん咲くチューリップが見たいですね。ということで今回は京成電鉄の三瀬駅、江原台駅についてご紹介いたしました。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録などよろしくお願いします。